サブカルドン。サブカルチャーを愛する人々にスポットを当てて、君ともキャンディがお話を聞いていく番組です。君ともキャンディの愛理と、そして電話の向こうにいる君ともキャンディの福本真央です。はい、マオプーです。お願いします。お願いします。はい、そしてですね、今日はテレビ通話じゃなくて電話で、お話ししながらという感じになるんですけど、今日の、はい、私たちのサブカルを考えてきたんですけど、サブカルかどうかわからないんですけど福本家の姉妹あるあるというものを今日は、いっぱい、話していけたらなと思います。はい、やっぱりなんかね、姉妹って言ってて、あ、やっぱ姉妹っていろいろあるじゃないですか。うん、家庭とかによってもあるし、でも福本家の姉妹っていうのをどう言って生態っていうのかを皆さんに知っていただけたらなと思うので、姉妹あるある、はい、まあ、あるあるになるかわからないんですけど、聞いてくださったらなと思います。はい、はい、まず愛理が思う姉妹あるあるとしては、うん、お姉ちゃんに、私、うん、お姉ちゃんなんですけど、お姉ちゃんに勝手に物を買ってもらいすぎ。はい、ここですね。もう完全になんか本当にひどいんですよ。今 LINE って流行ってるじゃないですか。 LINE でなんか物を買っていいじゃないんですよ。もうこれ買ったよみたいな、自分の物を買ってる写真をあげ、なんかわざわざ送ってきて、でありがとうって言って、なんか勝手にアイリのおごりになってるんですよ。ね、あるあるや。あるあるじゃないから。あるあるなんですかね。あとなんかご飯食べに行ったりとか、ご飯食べに行くってなった時に、ありがとうみたいな、もう財布も持たずにありがとうっていう感じなんですよ。どうですか。まあ、でも、うん、そうね、でもなんかあれじゃない、うん、なんか結構アイリーも自分から割と、あ、いいよいいよみたいな感じじゃない。あ、こうやって言い訳が入るんですよ。まあ買ってくれてたら結局使うから、あの嬉しいんですよ。やったってなるんですけど、やっぱりあの眉毛をね、あのそれこそこの間眉毛の、眉毛描くやつあるじゃないですか。眉毛買うやつを買ってくれてて、買ったよって付けの上置いてくれてたんですよ。でも私愛理がいつもそれ愛用するやつだから、まあいいかなと思って思ってて、中開けたら色が色がめっちゃ赤ピンクみたいな眉毛なんですよ。間違えちゃったよね。絶対使わんっていうね。もうもびっくりしたもん。なんかウィーってなった。そう、あれって思って、そう、それをずっともう何も言わずに、なんか買ってもらってるから何も言わずに黙っとこうと思ってたんですけど、ある日ちょっと言ってみたんですよ。そういやさ、眉毛がさって。そしたらさ、気づいてるんですよ。本人も気づいてるけど何も言ってこないっていう。なんかあれ違うかなって思って、なんかね、うん、2色あった、うん、で、まあ、もうほんま普通に黒いのと、うん、なんかちょっと明るいやつがあって、うんうん、アイリーは、うん、マオは髪黒い、真っ黒じゃん、染めたことないけん、うん、でもアイリー染めとるやんか、うん、まあそれは染めてる、あ、明るい方が染めとる人にはいいんやって思ったんね、うん、だけん、あ、よし、こっちやと思って2個あったんやけど、はい、うん、そっちを買ってみたらさ、そう、私は想像以上に明るかったっていう、赤紫みたいな色になって、いらないよっていう感じだったんですけど、あとはあれもあるよね。意外と姉妹の家庭ってお姉ちゃんのお風呂が多いって言うじゃないですか。うんうんうん。でお姉ちゃんのお風呂がないんですよ、福本家は。ないよね。なんか自分の買いたいものを買ってるから、なんか、うん、あ、唯一お風呂になったのあれじゃない、学校の制服、高校の学校が一緒で後輩なんですよ。一緒の高校行ってて、何年後だから、アイリーが24だから今高1だから、あ、高2か、今高2だよ。高2だから7つか4つ離れてる、7つか8つ、うん、8年前の制服を今着てるっていう。でもなんか、うん、あれやね、結構変わっとったよね。変わっとる、そう、変わっとるらしくて、うんうん、変わってないやつだけは、うん、使ってる。あとスカートはなんか短いって言われた。スカートは違う、でも言い訳、スカートは妹の方が身長がちっちゃいから、マオプーの方がね、うんうん、いけるはずだと思ったんですよ。でもなんか短いって注意されて、でもアイリの時 OK だったんだけどと思ったんですけど、短いスカート買い直しになっちゃった。ママごめんなさい。
そうよ。ね。あるあるね。あるある。何かある？まあ、うん、あるよ。何？アイリの、うん、あの、なんていうの、身の回りのことは、うん、マオが世話してる。何？ちょっと待って、ペットみたいに言わんとってどういうこと？え、なんか、うん、あの、アイリは、うん、階段とか机に、うん、物を放置するんよ。放置する。そしたら、パパとかがね、うん、これ誰のみたいって、うん、アイリのちゃんみたいな、またアイリのちゃんみたいになって、うん、マオ、持ってって、みたいなのって、マオがアイリの部屋までなぜか運ばされて、よく運んでる。違う、なんか、あの、物を、あの、もう階段に置いとくのっていうのがすごい習慣で、うん、あの、すぐ取れるじゃないですか、言い訳ね。まあね。で、まあ、今だったらラジオやってるんで、ラジオ用と、あと、うん、あの、仕事用とか、うんうんうん、あと、君とものイベント用とかで、3つぐらい置いちゃってるんですよ。そうそうそう。で、それをわざと置いてるのに、毎回毎回部屋に帰ってくるんですよ。それ、マオプーの仕業だったよね。そう、ダメって。なんか、その、やっぱさ、階段を上り下りするやん。うん。その時になんか物をバーンって、そのカバンが全部中身が出てきたりするんよ。そしたら多分それがちょっとなんか嫌なんやろうね。だけど、うん、マオに誰のみたいな言ってくる。いや、いいことですよ。私からしたらね、全然いいことなんですよ。ほっといてほしいんですよ。でもね、みんなダメって。そうで、あとね、なんか仕事とかで結構家にいることなかったりするから、あの、うん、マープ掃除屋さんみたいな雇ってるよね。そうそうそう、してるしてる。マオ雇われてる。そう、お金、あの、時給みたいなんだから、言ったらお金をちゃんと払うから、あの、掃除してくださいっていう、あの、急にマウプー掃除屋さんっていうのを雇ってます。ごめんなさい。でもなんか、うん、あれよね、たまに捨てたらいいか、なんかゴミやと思ってるものとかがさ、う、全然ゴミじゃなかったりしてさ、うん、え、ないないみたいな、これがない、あれがないみたいになるよね、よくなってますね。そう、片付けたら。そう、なんか本当はすごい大事にしてたものをすごい捨てられるんですよ。わからん、え、みたいな、これ大事だったみたいな。そう、あとはね、でも掃除をしてるふりをしてめっちゃ化粧品取られます。それそれ、全然気づかない。多分アイリー全然気づかなくて、あの、化粧品とか取られてるので、化粧品とかがないなって思ってて、あ、多分なくしたのかなと思って、まあいっかっていうなっちゃう性格なんですね。とか、あと結構半分ぐらいなくしてるよね。そうそうそう、あと買うって、もう一回同じものを何回も、初めて見た感じで何回も同じものを買ってしまうんですよ。え、この色かわいいみたいな、この色買おうと思ったら家にも同じの持ってたりとか。そうそうそう、そういうのがあるから、なんかあんま気づかなくて、そしたらなんか全部マオプの部屋のあの収納ボックスに入れられてて。そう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 いうのもあるよね。そう、あと服とかも、あの、お互いの許可を得ずにお互いが着て、お互いで喧嘩するっていう姉妹ある、うん、福本家あるあるですね、これは。兼用しがちよね。うん、兼用しがち。なんか両方がね、あ、これいいじゃんみたいな感じで思ってて、そうそうそう。で、マオは多分アイリが買ってるものに対して、あの、あ、後で着ようみたいな感覚で多分買うんや、あの、見ようんやけど、アイリはもうめんどくさいから、その辺にあるものを着たいの、とりあえず、うんうんうん、なんかラフな感じが好きで、すごいなんかね、だからなんかラフに行こうと思ってこう取ったやつがマオプーのだって怒られるっていう、うん、そう、なんかマオは割と自分の部屋に全部服を置くんやけど、うん、自分の、うん、だけど明日着る服とかって、うん、下に置くんよ、うん、で、アイリの方が早起きやけん、それを着ていかれたりするんよね。そしたら、みたいな、今日着るつもりで用意しとくじゃないみたいな。そう、まあ、そんな感じの福本家あるあるです。で、こういう感じで、なんか姉妹ならではのこととかもこうお話できたらいいなと思うし、もっともっと中を掘り下げてていろいろあると思うんですけど、あります。まあでも福本家の姉妹あるあるとしては仲いいんですよね、本当に。仲いいと思う。本当に仲いいから、なんか、まあその辺も、なんか仲を見ていてもらって、今感じ的に仲悪そうな雰囲気漂ってるかもしれないんですけど、仲いいのでその辺も見てくださったらなと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。この番組では皆さんからのメッセージをお待ちしています。 FM3 ミックス@kbn.ne.jp か
YouTube ふみこみ TV の概要欄にメッセージを寄せください。また出演したい方もこちらからご応募ください。ということで、今日もありがとうございました。ありがとうございました。以上、君ともキャンディーの愛理と真央でした。バイバイ。仲いいですよ